三国志8、リメイク。猛将下流を従える李覚を倒し、落葉を手に入れて帝すら手中に収め勢いに乗る我らが田中。プライベートでも婚活をして東博ちゃんとお付き合いするも短命と発覚。さあ今回も戦と恋愛と気張ってくぞー。季節は移ろい炎章との同盟が終了。早速攻めたいところだけど、ただいま本拠地は落葉なので棚から主力を京に移動しましょ。てか炎章の兵力7万6千もあるから、兵も輸送してしっかり準備しないとだぜ。落葉をノーガードにするわけにはいかないけど2万くらい京に送って、来月他からもかき集めるよ。じゃ田中、京に引っ越しだよ。3ヶ月ごとに転勤地味にきついっす。落葉の大使を決めてください。落葉は要所だから、信頼できる田中のずっともの鎮急にお願いしましょ。そういうや鎮急の延命上まだだから、これも同時進行でやらないとな。呂布軍の挑戦がお見えになりました。隣の領地になったから神殿に来た模様。こいつ田中の嫁候補の東博ちゃんのソフトオタクを契約で呂布にぶっ転がさせたし、結婚したら揉めそう。人間関係も乱世でござる。でも僕のパッションはもう抑えられない。東博ちゃん、結婚しよう。己から修羅の道を進むというのか。はい、じゃあ、田中が覚悟を決めたのなら我々も全力でサポートいたそう。現代から転移したサラリーマンですが転移先で魔王の孫と結婚しました。ってラノベのタイトルか。なお、配偶者枠は3つあるのであと2人増やせるよ。転移先でハーレム、これもラノベにありそうな展開だな。で婚約した東博ちゃんが早速東卓の弟東斌連れてきた。結婚式の打ち合わせで初顔合わせだけど顔が怖い。田中これお前の親族になるぞ。東斌の信頼がアップした。そして季節は移ろい。炎章軍が京に迫っております。大勢力になりつつある田中が東卓の孫と結婚したら、そりゃ東卓反乱連合軍の名手だった炎章は黙ってないか。つかやばいぞ、今季兵を輸送して、そのまま攻めるつもりだったのに先を越されちまった。敵軍は我らの倍、隣の都市に救援を求めねば。援軍が来ても5万8千、炎章軍7万7千には数で負けてるぜ。数では負けてても質では負けない。苦戦は必死だが勝利をもぎ取り炎章軍を弱体化させるのだ。ほれ田中、炎章が結婚祝いに来たぞ。盛大に歓迎してやれ。いや7万人とか来られても困るよ。ふむふむ敵軍本陣がここで、櫓の道を通って都市に向かってくる感じかな？櫓をうまく使えばなんとか防衛できそうだな。これより軍議を行う。収装？だ三軍設定ミスってるー。安定のやらかし田中の結婚式に炎章が乗り込んできたの戦い、開戦。あの櫓をぶったたいてるのは、炎章軍の猛将の群衆か。威風ついてて兵力1万、こいつは厄介なのが来てるぜ。あいつはやたら名前が読みにくい賢章、なかなか強いやつだ。キングダムに出てきそうなたらこ唇も来てるぞ。あそこにいるのはもしや、田中とは字が違う電柱じゃねえか。結婚式に電家の人来ちゃったかな？ちげえよ。まずはウェルカムアローお見舞いだー。やっはー、ご祝儀は貴様らの命だー。炎章顔料が川の方から進軍してるぞ。これ足止め。顔料の戦意が30下がった。戦いは4日目に突入。櫓も頑張ってるがそろそろ壊されそうだ。そしてこのタイミングで猛将下流が援軍で到着。これは頼もしい。田中軍の戦意上昇。しかし援軍は到着直後は動けない。同僚が速攻で囲まれフルボッコ。あ、しかもこいつ一騎打ちまで始めたぞ。この流れは、はい同様の負け。軽傷で壊滅はしなかったけど残念無双で困るよ。5日目になり炎章が川岸まで来たので、駆けつけいっぱい強運で突撃。相手が船だろうと関係ねえ、馬で突撃だー。続いて下流よ、その偽物の電柱をぶっ転がせー。どちらかっていうとうちの電柱が偽物だけどな。魚チョモギ兄弟連携で炎章を連撃で攻撃したものの、多勢に無勢炎章部隊の数が多すぎて痛み分け状態。互いに2000くらい減った。どうも新郎の田中でーす。ここで新内田中の連撃。史実でも炎章嫌いの強運もお手伝い。よし7000ダメージ、炎章の弱体化に成功。なんだこの不快な胸騒ぎは。そう、5億。東博ちゃんの結婚もあるしこれはしゃあなし。だな。総目改正。あ、策略使いやがった。
何が結婚だ、このロリコンが嫌な罵声。東博ちゃんは20歳超えてるので合法です。しかし周囲の同意は得られなかったようで、強行状態の田中顔料高乱にボコられるの巻。長領もボコられすぎで結構ピンチだ。このまま負けられるか、ガセイ、乱射だー。応援ガセイか、何気に優秀だから助かるぜ。そして猛将バトル、火遊 VS 文集。火遊も強いが文集も強い、5役戦しそうだ。名前が読みにくい検証にやられ長領大会名越。ガセイは未だノーダメなのに長領嫌われすぎだろ。こっちでは炎症が3部隊連携で田中を攻撃。でもダメージ300だけ、田中めちゃくちゃ硬いな。あ、長領がやられて今度はガセイが狙われてる。このままじゃボコられるぞ。多勢に無勢このままでは援軍が全滅する。反撃しつつ交代して田中たちと合流せよ。旧兵なら下がりつつ一応攻撃も可能だしな。沿岸では趙雲が劣化で炎症軍を丸焼き。がっつり燃えてる。こりゃ大打撃だ。援軍も負けじと火遊が偽電柱を九州で撃破。軍艦のくせに戦場に出るとは、この電家の面汚しめ。で沿岸に戻り巨々が燃え盛る高乱を通常攻撃で撃破。兵力も逆転して田中軍が優勢。援軍たちがちとヤバいが戦いには勝利できそうだ。お前さっきから後ろからチクチク痛いぞこらー。旧兵で火力も低めだったので後回しにしてた息子の炎症を吸収。したらこっちのガセイも文集の吸収を食らう。やべガセイ混乱した。炎症軍なかなかにしぶとい。おっと息子を助けんと炎症自ら上陸だ。燃えてた顔料も炎上ダメージ受けたものの上陸したぞ。ここからは櫓のカバーに入りつつ迎撃だ。ガセイたちも足止めよう頑張った。櫓まで交代、合流だ。撃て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 反撃開始だぜ。一気に上がり炎上が収まったからと安心するのは誤り、ここからが本番だー。義兄弟連携の趙雲の連撃、5600を一撃粉砕。顔料を捕獲しました。捕獲成功。これには親友の文集もブチギレ。ブチギレ文集をこづいて火遊もちょい交代。こっちの方はまだ炎症軍優勢っぽいな。さあ援軍と合流する前にこちらを片付けるぞ。巨々、吸収だー。炎症兵力残り2500程度。次でとどめだ。うおー、義兄弟トリプルアタック。ただの通常攻撃じゃねえか。でもこれで炎症撃破。敵の総大将は逃げ出した。一気に畳みかけるぞー。炎症撤退で戦意が減少しました。そしてなぜか執拗に追いかけられボコられるガセイ。敵は弱い方からボコる習性とかあんのかもしれんな。趙雲の通常攻撃からの巨々の通常攻撃入りましてうおー、義兄弟トリプルアタック。息子炎症爆散。これで川側の部隊は全滅だぜ。群衆の連撃でピンチのボコられガセイ。火遊も道を塞がれて微妙に絶対できてない感じだ。でも火遊のおかげでガセイ取りで側面まで退避に成功。田中たちと合流成功。これで一安心だぜ。巨々の治療で田中3500回復。サンクス兄弟。お返しヒール。文集が来た。逃げてガセイ。そしてなぜか櫓を破壊しようとする文集。こちらの本軍がいるのに櫓を先に狙うとは舐められたものよ。結果逃げ回ったガセイ。趙雲背後で治療を実行。趙雲完全回復。翌日趙雲が吸収を仕掛け文集撃破。そして文集も捕獲に成功。顔料に引き続き文集もゲットだぜ。ここで火遊、電気ビリビリ1200。後半に7マスを攻撃できる車係を贅沢に1部隊にしよう。できれば序盤に敵全体に使いたかった。戦意上がりきる前に勝敗ついたし仕方なし。どうにも名前覚えにくい検証も、巨々の連携攻撃で解明エース。残るはたらこ唇だけだな。あ、策略ゲージ溜まってたのに使うの忘れてた。おい、3軍収装だったから溜まるの遅くてそのまま忘れてたよ。お前が3軍設定ミスらなかったらここまで苦戦しなかっただろうよ。で最後は巨々が通常攻撃でたらこを撃破。勝ち時を上げよ。かーったぞー。皆の者、勝ち時を上げよ。今回は顔料文集高乱の猛者を捕獲。誰か仲間にならないかな。そしてミラクルで全員投票成功。マジで？こりゃ嬉しい誤算だぜ。論功交渉は趙雲が1位。船を焼き払ったのが今回の戦いの勝敗を決めた大活躍だったぜ。一大事にございます。一大事です。完成が炎症に寝返りました。己我らを裏切るとは、どうでもいい武将だが寝返りはイラッとするぜ。一大事にございます。一大事にございます。3連続の一大事。3大事でござるってかマジ炎症許さんぞ。あ、4大事だ。
向きいい。屋上へ行こうぜ久しぶりに、切れちまったよ。戦うなら一応密偵送って兵力確認してからな。東博ちゃん密偵業務よろしく。多分さっき返り討ちにしたからすでに兵力はボロボロのはず。兵力14000、これなら楽勝だぜ。やったー、勝ち込みじゃー。炎症撃退からのカウンターアタックの戦い、開戦。敵は貨幣、作戦はいらん、走れ、殴れー。ヤグラも無視だ。で敵は炎症1部隊のみ、3日目に強運の連撃を食らわせるもまさかの反撃負け。硬すぎだろ、一騎打ちだ。相手は息子の炎症、この武力差で挑むとは万有と言わざるを得ない。結果は言わずもがな強運の勝ち。ほう？巨著も炎症を取り囲んだけど戦意が上がってなかったので罵声で屈辱を与える。無駄にいたぶる、それがうちのレイムさんだ。でここで義兄弟3連携で田中の連撃だ一気に炎症の兵が8000消し飛んだ。後がない炎症、渾身の罵声。名族炎症、お前最後がそれでいいのか？ 4日目になり援軍の下流も到着。戦意アップ。まあ下流の出番なく強運の吸収でサクッととどめ。下流さんわざわざ来てもらったのになんかすいません。総国炎症、悔しがってるがこれでおしまいだぜ。皆の者、勝ち時を上げよう。田中と総国の炎症は姿をくらませました。さて武将登用のお時間と、文集顔料はもう廃価になってるしめぼしいのが残ってないな。あ、電家の面汚しの電柱はいるぞ。まあそいつはいらんし。24名が田中の仲間になりました。仲間にならなかった奴に真っ先に裏切った感性がおる。貴様は許さん、処刑他にも裏切り者がいるが見せしめは一人で十分だな。結婚したばかりだし物騒なのも嫌なんで恩赦っす。天家の面汚し、貴様もどことなりと行くがいい。仲間になれば一族待遇で厚遇してやったものの、愚か者め。200年4月、炎症の勢力は歴史からその名を消した。身分が変わり炎症の総国が解消された。治安が悪化し住民反乱が発生しました。炎症倒したのに嫌がらせ連打が止まらない。条約連打されておる。低かった高村さんの忠誠、ちまちまプレゼントでやっと99になりました。引き抜かれると悔しいから大事な武将をあげとかないとだ。今日は東博ちゃんの王子と昼ビール。悪い顔した二人が昼間から何話してんだか。まあ親族仲良いことは良きことかな。そんなわけで家族増やします。こらこら、ゲスが小野王子と何話してるかと思ったら、ハーレムの話してたんか己は。王子もハーレムは男のロマンと熱く語ってました。あのおっさん見た目通りのゲスであったか。まあ紳士は先方に治癒もあるし、有能なのでよしとしましょ。はい、グー、シャー。これで配偶者枠は残り一つ、男の娘が有力候補かな？菅の娘な。さて次どうしようかと都市情報を確認中。戦続きで兵ほとんどいない都市が多いぜ。少し休んで兵を増やす必要があるかな？鳥松木攻めるなら援軍で2カ所から攻めれる蘇樹かな？でも蘇樹も曹操と同盟結んでるから、戦うとなると曹操が来るかもな。小屋ガチ全力で攻めないと無理そう。だな。んなわけで割と強い画生たちを援軍で出せるように上等に移動。初期からいる頼れる仲間。田中のいる南皮には下流を呼び寄せ。車がかり使える田中軍最強の一角。陳旧さん、あの木の下にいる人が寿命を伸ばしてくれるらしいよ。正史天命を司る北斗南都のイベントを発生させ陳旧の延命に成功。要約すると酒とつまみの賄賂で寿命が伸びた。賄賂で寿命伸ばせるなら追加料金で東博ちゃんの寿命も伸ばしてよ。噂によると寿命を伸ばすアイテムが売ってるらしいからお店巡りして探しましょ。おおそんなものがあるとは、心得た。そんなわけで色々な都市を回り市場を巡りながら在野武将の登用。ってこいつ散々面汚しとか罵った電柱じゃねえか。電柱が仲間になった。結局仲間になるんかい。名声が2000に達しました。総称の枠が増えました。諸国を回り時には絶戦で相手を言いくるめる。相手たらこじゃねえか。たらこが田中の仲間になった。延命のアイテムが欲しいんですが。ぐぬぬ、都の落葉にもあらなんだ。この店にもねえな。意外とレアなアイテムなのかも。そんなってこれだー。寿命延長アイテム、割とあっさり見つけるの巻。これで東博ちゃんの寿命も伸ばせる、肩の荷が下りたよ。そして季節は移ろい、突如何の関係も築いていない蘇樹に恨まれる。そう、5億。僕何も悪いことしてないのに。隣に住んでるだけでうざかったのかもな。ひどい。東博ちゃん、この前密偵言ってくれたご褒美です。これで寿命の延長は成功。
末永くお幸せに。では炎章を滅ぼし珍球東白ちゃんの延命に成功したところで、ソジをどう攻めようか考えながら今回はここまで。面白かった、続きが見たいと思っていただけたら、チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。嬉しいです。仕事にプライベートともに順風満帆の田中。しかし次に戦う相手は一筋縄ではいかぬ強敵。果たして無事ソジを倒すことができるのか？気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。